Welcome you all. This is the third and last workshop for this critical intervention lab on Gagaku and the cultural history of Gagaku. And today I have the pleasure to have with us Professor Endo Toru. Before I say a few words about Professor Toru, let me acknowledge the support of Japan Foundation, which made this event possible, and also the support of my university, the University of California, Santa Barbara. Many agencies actually contributed to this event. And let me say a few words about Professor Endo. Professor Endo teaches at Tokyo Gakugei University, and he's the one of the leading experts on the history of Gagaku. He has done extensive work in the reconstruction of lost music from ancient score manuscripts, and in particular I would like to mention Professor Endo's long-standing collaboration in this effort of reconstruction, collaboration with Miyata Mayumi, who unfortunately was not able to join us at this time. Professor Endo has published extensively on various aspects of Gagaku and its culture. And here I would like to mention in particular three books. One is Amanosha Bugaku Mandaraku, which is of 2011, which is a book on a rare Bugaku performance on Koya-san for the tutelary deity of the mountain. And then there is Gagaku no Gagaku o Shiru Jiten of 2013, which is a must-read encyclopedia of Gagaku. And finally, there is this book published in 2017 entitled Utsukushiki Gagaku Shouzoku no Sekai, about the costumes that are employed in Gagaku and Bugaku. I'm very glad that we were able to have Professor Endo with us today. It's a Saturday morning in Japan, so thank you for your time and thank you for joining us. I will stop here and I will leave the screen to Professor Endo for this workshop today. Let me say one more thing, a reminder. Professor Endo will say a few words of introduction, and then we will show a video, the PowerPoint of which has been shared to all the participants. And that video also includes performances of reconstruction of music from the Edo period. And then we will come back live, and Professor Endo will say a few more things, and then we will have time for discussion. So it's a bit unusual. I was not able to share the DVD. It's protected. So I will have to find a different way to make the images available, but we should be able to do so. Thank you. And Professor Endo, よろしくお願いします。あ、よろしくお願いします。皆さん、こんばんは。それからおはようございます。そしてこんにちは。ただいまご紹介に預かりました東京学芸大学の遠藤です。今日はですね、江戸時代の西原の復元をめぐる問題を、以前にですね、ただいま紹介していただきましたけれども、4年ほど前ですけども、京都で公開講座を行って、その時に実演付きでちょっと講演を行いましたので、今日音を実際に聞いてもらうのがいいかと思いましたので、そのビデオを中心に進めていきますけれども、ちょっとビデオだけではもちろん分かりにくいと思いますので、最初にちょっと要点を簡単にお話しして、また終わってから少し補足説明などをさせていただければと思います。でちょっと画面共有させてちょっと資料を出します。ではですね、まず今日取り上げるのは雅楽の中のサイバラというですね歌です。でこのサイバラはですね平安時代に盛んに歌われた宮廷の歌謡なんですけれども、中世の15世紀後半ぐらいの応仁の乱後にも完全に一度断絶してしまいます。で100年ぐらい歌われなくなった後に江戸時代の17世紀以降、主には18世紀なんですけど、18世紀にですね、復元がなされていくんですけども、その復元の状況っていうのを少し今日は振り返ってみたいと思っています。
それで、まあ、サイバラという会話はよくご存知の方もおられるかとは思いますけれども、まあ、例えばこういう有名な歌ですと、伊勢の海、今日もこの歌をちょっと取り上げるんですけど、歌詞は伊勢の海の清き渚に潮貝に名乗りそやつまん、貝や拾わん、玉や拾わん。まあ、伊勢は三重県の日本の皇室の高祖神である天照大神などを祀っている伊勢神宮のある地域ですけれども、まあ、その地域の情景を歌った歌で、これは非常によく歌われている歌で、まあ、現在も一番よく歌われる西原の一つになっています。で、これをまあ復元する、一旦なくなってしまったものを復元するにあたっては、当然その楽譜、よりどころとなる楽譜が必要になってくるんですが、でしかもまあ一応平安時代の 歌謡ですので、平安時代の楽譜があるのが一番理想なんですけれども、平安時代の楽譜っていうのがですね、まあ、例えば歌の楽譜はこのような感じで、歌詞が万葉仮名で伊勢の海の清き渚にと書かれているんですけど、こういうような楽譜が残されていますが、これはですね、まあ、横のところにこの百とかですね、あと点がいくつか打ってあります。これでリズムがある程度はわかるんですけれども、平安時代の歌の楽譜は、まあ、ほぼこのような形のものしか残っていなくて、まあ、これを何時間眺めていてもですね、ここから旋律はまあ出てこないわけですね。で、それで実際復元するにあたっては、平安時代のものではなくて、少し時代が下って、まあ13世紀、14世紀、場合によっては15世紀ぐらいまでのものの楽譜を使っていくことになったようですけど、で、一応その復元にあたって、使われた楽譜とされている楽譜の一つが、このような楽譜です。で、これはその、まあ、歌を、宮中で歌を担当していた家の綾小路家という家に伝来していたもので、こういう楽譜ですと、一応ですね、カタカナで伊勢の海の清き渚に潮貝にと、まあ、さっきの歌詞が書かれているこの歌詞の横のところに、まあ、線が引いてあって、まあ、この線が一応メロディーラインを表していて、で、その線の上のところにですね、このまあ、これで言うと、まあ、T みたいな記号ですね。それから、まあ、いくつかこう記号が書いてあるんですけど、これがですね、横笛の指穴を表しています。で、この横笛を使って、横笛でですね、一応音の高さがここから分かるようになるので、一応この線と音の高さを表して、それで旋律を寄付したという形の楽譜が中世には作られていくので、まあ、一応これをベースに復元がなされていくんです。で、リズムのところはですね、さっきの平安時代の楽譜のように、こう百とかですね、伊勢の海ののところに百があったり、あるいは木のところに丸が打ってあったりというので、これで一応リズムがある程度表されていて、で、この例えば冒頭の部分の伊勢の海ぐらいのこの短い旋律であれば、まあ、これとあと音の高さをたどっていけば、旋律はまあ、比較的容易に浮かび上がってくるんですけど、こういう長いところですよね。2行目のさのところとか、あるいはかとかですね、こう長い旋律になってくると、まあ、ちょっとどういう間合いで歌ったりとか、まあ、どういうふうに、細かい装飾とかどう歌ってたのかもちろんわからないわけです。で、そういうところを、いろいろこう工夫しながら復元を行っていたと思われるんですね。で、まあ、それが一応この宮中の、雅楽を伝えていた家の人たちが行っていた楽譜と、まあ転居とした楽譜とその復元の仕方、まあ、要するに歌の楽譜から復元して、まあ、それに伴奏である楽器、器楽の楽譜をくっつけていったという形で復元を進めていくんですけど、江戸時代のですね、復元は実はこの宮中のものだけではなくてですね、宮中の外でも学者が別途行っていたものもありました。で、それとちょっと比較をしてみたのが、この、まあ、京都での企画だったんですけれども、で、もう一つの学者たちはですね、ちょっとこの宮中で行われていた復元に少し疑問があったようで、違うアプローチをするんですね。で、それはどういうふうにしたかというと、器楽の楽譜、伴奏譜の方ですね。で、伴奏の楽譜ですと、琴の楽譜とか、あるいは琵琶の楽譜は、実は平安時代の楽譜が残されています。で、それをもとにして、そこから歌の旋律を起こしていこうという考え方を取るんですね。で、ここに映したのが、
平安時代の藤原の諸長という、まあ、有名な人物ですけどもが表した人知要録という宋の楽譜、琴の楽譜で、ね、これはいわゆる宋法譜、まあ五とか十とか七とか一とか、これは宋の元名、元の名前が書いてあるんですけど、一応これは長弦が分かれば弦の高さが分かりますので、音高が判明してくるわけですね。でこれによって基本的なライン、旋律ラインを復元して、そこに歌をつけていくと、そういう考え方を取ったわけです。でまあ、もちろんその歌の楽譜に伴奏譜がつくわけですから、両者アプローチは違ったとしても同じものにならなきゃいけおかしいんでしょうけども、実はまあ出だしのところが違っていったところから、実際に出てきた復元の音楽はかなり違うものになっているんです。で今日はその違いの一番はっきりするそのリズムの側面ですね。この楽で言っても100とか点、点、点、点と古典がありますけれども、このリズムをどう解釈したかっていうのが一番分かりやすい点ですので、まあ、そこのところをちょっと比べてみて、両者の復元の、まあ、経緯といいますか、考え方をたどってみたいと思っています。で、まあ、一応この2つの楽ですね、ちょっともう一度。ベースはこの歌譜、それとこの奏譜、これをどう読んだかというところからどういう違いが出てきたか、これを実演付きで行ってみましたので、ちょっとですね、では京都ので行った講演の模様をビデオでご覧いただければと思います。ではビデオの方よろしくお願いいたします。ただいまを担当します遠藤と言います。どうぞよろしくお願いいたします。私の話は、村上玉堂自身ではないんですけれど、村上玉堂の玉堂金舗の背景といいますか前提になった、江戸時代のそれからの復興の話をしたいと思います。それで2つの貝殻なんですけど、一つは綾小路と春明という、まあ、宮廷の歌物の家の方が復興したもの、まあ、これが現在の貝殻につながるものなんですが、それともう一つは内呼吸とかが復興した貝殻と、これは後で聞き比べていただきたいと思います。それでまず貝殻ですけど、貝殻という会話どういう会話かと申しますと、これは、まあ、一口に言うと平安時代の宮廷会話なんですけれど、ただちょっと二つの側面があります。一つはですね、その歌詞の部分は、各地の民謡、まあ、各地といっても、市内からだいたい東が愛知県とか福井県ぐらいまで、ね、西が岡山県ぐらいまで入って、大体近畿地方が多いんですけど、まあ、この民謡に由来するものですけれど、メロディーの方はですね、当時の雅楽といいますか、その、東楽とか駒楽、大陸とか朝鮮半島から伝えられてきたメロディーに乗せて、それをこの様式にのっとって作られているんですね。ちょっとこの2つの側面がありますので、まあ、これが復興の時にちょっと影響していきます。で、平安時代に非常に盛んに歌われるんですけれど、中世の応仁の乱後ぐらいに一旦断絶してしまいます。で完全になくなって100年くらい経ってから、復興が始まりまして、まあ、現在の貝殻は、江戸時代の復興の成果によっているわけですね。ただちょっと現代の目で見るとこの2つ後で貝殻を比べてみますけれども、その、亡くなる前の貝殻っていうのは、まあ、平安初期ぐらいに大体、様式が整えられまして、室町前期ぐらいまでの歴史がありますので、まあ、600年間ぐらいこの間全然変わらなかったのかということを、現代の目で見るとちょっとそこに直さないと、いけないところが出てくるんですけど、これもちょっと後で、触れたいと思います。それで、まずですね、その江戸時代の貝殻の復興というのがどういう、過程で行われたかというのを少し振り返っておきます。最初はですね、寛永3年の、小水の天皇の二条城行幸の時に伊勢の海を復興した。でこの時に100年間ぐらい耐えていたものを復興したというふうに記録されていますので、大体その100年前ぐらいにほとんど熱量がなくなったと思われるんですね。でその後60年ぐらい後に、藤原政子を立合せちの際にですね、伊勢の海と穴党が復興されます。
で、この2回分に関しては、学費は全然残っていないので、実際どういうふうにやったかはちょっと分からないですね。で、多分それを、まあ、どれぐらい参考にしたかちょっと分からない、まあ、おそらく全然、カラッとね、こし直したんじゃないかと思われるんですけど、延期4年にですね、綾野光介の、まあ、今日取り上げます、都心名が、二条家康の立後設置の際に、伊勢の海と穴子と下田という3曲を振興します。ただ、この時の復興は、この時の復興は楽譜が残っているので、それをちょっと、今日は復元してみたいと思うんですけど、ちょっとリズムの取り方がですね、今日後で詳しくお話しますけれど、まだちょっと確定していなくて、で実際、サイバラはちゃんと白石があるリズムでできているということは大体知られていたので、その後ですね、60年後ぐらいに、文化年間になってから、綾野光介利宗の2代後の、綾野光介利介によってですね、白が、表紙が加えられてですね、で、まあ、その後も一応、いろいろ工夫はして、最後はちょっと、修正されていくんですけど、明治になってからはこの3曲プラス、3曲が加わって6曲分が、選定されて現在に至っていると、まあ、大体そういう流れになっているんですが、でこれが、まあ、宮廷のサイバラで現在の雅楽で言っているサイバラの復興です。でこれに対して、村上緑道の本「緑道金庫」というのは、緑版が出たのが完成3年で、ただ緑道はですね、一人でサイバラの復興を、やっていたのではなくて、その周辺にはですね、毛利呼吸という人、毛利呼吸とですね、鈴木蘭園という、まあ、この3人がサイバラの復興に関わっていたようです。ただいずれにしても、綾野光介利宗の復興がなされた後に、一応その情報はあると知っているんですね。でただ、表紙がまだ確定していない時代、表紙が付けられたのが文化年間以降ですので、その間ぐらいのところで、宮廷外では、サイバラの研究が進んでいたと、まあ、一応歴史的にはそういう関係になります。それで、今日取り上げるのは伊勢の海という曲ですが、伊勢の海というのはこういう歌詞ですね。伊勢の海の清きなみさに潮なりに名乗り添え妻海や漁は花や漁はで、こういう民謡風の歌詞なんですけど、これに全くメロディーが分からなくなって、この歌詞どんなメロディーだったかと、それをこう復興していくわけですけど、まあ、このメロディーを何回読み上げても、あるいはじっといくら見てもですね、メロディーは出てこないと思うんですね。それで、まあ、一応曲の様式としては、律の予律という律があって、その律であると、それから一応表情という調であったとか、あるいは五表紙という表紙だとか、まあ、そういうことは一応調べればすぐ分かるわけです。それがどういう実態だったのかというのを考えていくにあたっては、当然、楽譜がないと、どうにもならないわけです。それで、綾野光介家は、綾野光介利宗が、まあ、綾野光介家に伝わる古墳っていうのをいろいろ探したようです。それで、一応ですね、転居としたのは、サイバラ略譜という楽譜。綾野光介家に実際伝わっている、まあ、ここでちょっと、写真で紹介しているのは、同じ本と少し違うと別の写本ですので、これ自体の単ではないんですけど、まあ、同じ意味ではあります。で、この、サイバラ略譜という楽譜は、ちょうどそのカタカナで伊勢の海の清きなみさにと歌詞が書いてあって、で、その横にちょっと線がついていて、まあ、その線が、まあ、寄せになっていたり、ちょっと長い線がついたりしているところがメロディーで、それに、一応横上の指穴を使ってメロディーの、まあ、音高ですね、音の高さが少しこう吹きされている、そういう楽譜です。で、ですから、これもまあ、これだけ見てですね、復興するというのは実はすごく難しいわけですね。実際、こういう楽譜というのは、もともと歌を口伝で伝承して、で、その知ってる人が見れば、こういう歌だっていうのを思い出せるわけですけど、何もその伝承がなくなってしまった状態で、これだけから復興しようと思うと、それは簡単にはできないわけです。で、まあ、いろいろな困難があるわけですけど、まあ、ちょっと今日は、いろんな側面のうちで、まあ、わかりやすいところで、表紙の問題、リズムの問題に焦点を絞ってお話をしたいと思いますが、五表紙という表紙が、五位表紙と、
考えたかといいますと、一応ここの機能のところですね、ここに2つ点がありますので、それからちょっと下に行、機能、ここにも点が2つあって、で、次の行に行って、ここに100というのがあります。で、こういうふうにですね、一応点が4つ、で、5番目のところに100が来る。つまり、一応5つずつに1つの周期になっているということで、まあ、ご表紙というのはこういう表紙だというふうに考えるわけですね。一応ちょっとずっと見ていきますと、こう2つ、2つ、1つ、2つ、2つ、1つですね。もう少しだけ見ますが。まあ一応ここまでにしますけど、こういう感じでですね、一応2つ、あの5つずつの点で周期をなすんですけれど、ただし、2個ずつ、ちょっと近接したところに書いてあって、その後ちょっと長いメロディーがついている。例えば、木を木の木ですと、木に2つついていて、4のところが何もついていない。で、次に木についていて、また次の行の7のところにはついていないわけですね。ですので、表紙はちょっと不均等に動いているように見えるわけです。それで、まあ、一応、歌詞はこれを使ったと思われるんですけど、これの伴奏譜を、綾野浩二氏が、遠距離4年に作っていまして、でそれがこの、遠距離4年に使用されたと思われる楽譜です。でこれによりますと、まあ、ちょっと分かりにくいかもしれませんけど、異性の2級兄弟の隣に、これは小の付け物の伴奏譜ですので、小の相手家の名前が書いてあるんですが、でその隣にカタカナで歌詞が書いてあって、で表紙のところは横にこう、点がついてるんですけど、さっきのこのように2つこう、近接したところに書いてあって、でしばらくメロディーがついて、またこう2つ。で、最後に1つ。で大体こういう表示だというふうに、考えるんですね。ただし、メロディーはちょっと長短がありますので、全部がこう、同じ長さではなくて、4によっては、例えばここで見ると4行目なんかは下の方がちょっと100の後に長くくっついちゃったりとかして、ちょっとごつごいになっているわけです。でそれはさっきのこう、読むとどうしてもそういうふうになっちゃうわけですね。それで、綾野浩二と新芽さんの、ご表紙の解釈は、まあ、ちょっと横書きにしましたけど、こんな感じで、1、2の後にちょっと間が空いて、3、4の後にまた間があって、5。で、また戻ってきて、1、2、3、4、5というふうになっているように解釈しているわけです。で、遠距離4年では、ちょこのぐらいのことしか、使わない、見切れていないんですけど、先ほど言いましたように、文化年間になってから、この間のところに、ちゃんと小説者の区切りが必要なんじゃないかということで、ここにさらに小説の区切りを入れるようになっているんですね。で、まあ、ちょっと文化年間飛ばして原稿に飛んでいますけど、で、原稿ではどうなっているかというと、一応基本パターンはこう、実小説で一周期というふうに捉えているんです。つまり 2と3の間に2小節の区切りを入れて、で6と9というかですね、まあ2つの後にまた2小節区切りを入れて、100の後に1つ入れるので10小節を基本とするんですが、ただ全部が全部10小節に収まらないので、ちょっと字余り字足らずのような感じで、さっきの長い小節のところでは12小節までこう、周期が続いていたり、あるいはちょっと、ね、短いところではこう9小節になっていたり、あるいはこの大きな丸の位置がちょっとずれたりとかいうことで、ちょっと均等な表紙として現代の伊勢並みを打たれているんですね。でそれは綾野浩二と新芽の復興した旋律っていうのに表紙をつけていったから多分こうなったんだろうと思われるんです。で一般的なですね、雅楽、これ雅楽なさっている方はよく分かると思いますけど、弦楽、長は、これ、万式長の弦楽ですけど、表紙はですね、こう、この、弦楽の場合は、夜押しという曲ですので、大体4つ、こう4つでですね、一周期なんですね。で、周期の最後の大きい丸がきますので、でそこは、長い短いのなくてですね、同じ長さで4つ目に、対抗をする。
送付が来るんですけど、でこれがずっと繰り返されるのを予想していってるわけです。で基本的には等額の協力金はこういう作りになっているので、まあ、さっきの財源はそれとは随分違う形で、現在は歌われているということになるわけです。ではですね、ここで、まず現行の債柄とですね、それから、大山工事復興版の債柄を実際に聞いていただきたいと思います。まあ、その方をお願いします。それで、現行の、まあ、歌詞がここに挙げたものですけど、現行の方は、表紙の周期が、細かくですね、調節がついて、いますけれども、一応5拍子というのは、この尺拍子を5回叩く。で、少し気になっているんですね。で、あの工事版の方はですね、ちょっと、リズムがはっきりしない形ですけど、まあ、メロディーは非常によく似てますので、ちょっと聞き比べるのは、なかなか難しいかもしれませんけど、まあ、今説明したような流れの、ちょっと逆の方で、現行の、サイカラと、それからその元になった、モノ工事、都市の復興によるサイカラというのを聞き比べていただければと思います。では、ね、そういうですね。
Thank you.
Yeah.
どこかにですね、江戸時代の、サイバル復元の世界史編とかなんか宣伝されてたんですけど、一応江戸時代にやってた想定ですので、初演ではなくて270年ぶりに演奏したという、一応そういう設定です。ではですね、次に、毛利呼吸の話に移りたいと思います。毛利呼吸については、手元の資料には簡単には書いておきましたけど、あまり知られてない人かもしれませんけれども、大分県の佐伯市にあった佐伯藩、藩主の息子です。で、若い頃にですね、水戸でしばらく過ごしたようです。で、その水戸の商工館に科学関係の資料というのがたくさんありますので、それらを見たと思われます。で、その後ですね、江戸に、教育して、江戸では、詩を読んだり、あるいは音楽を楽しんだりという生活をしていたわけですけれども、で、この毛利呼吸にですね、西原をの楽譜が、昨年、大分県の、佐伯市の歴史旅館にあることが判明しましたので、これを使ってちょっと毛利呼吸の西原も演奏、してみたいと思います。で、それとですね、一応毛利呼吸と、鈴木蘭園と村上玉堂、この3人が宮廷の外で西原の復興を試みていた人たちなんですけど、鈴木蘭園についてはですね、鈴木蘭園は京都の人で、京都の医者だった人です。京都での講演会ですので、本当は鈴木蘭園を中心にお話を見かけられればよかったんですけど、ちょっとこの方の西原に関しては、楽譜がまだちょっと見出せていません。それで、今日簡単にフレームに留めますけど、ちょっとエピソードが、これはちょっとプログラムに載せなかったもので、ここに映し出しますけれど、橋本恒明という、目の宮大社の神官だった人が書いた書物の中に、鈴木蘭園の西原についての記述があります。それによるとですね、近似歌う西原は、付属歌を歌う小あぶりの混じり歌うと聞き伝えたり、その故にや、近来大仏にあるし、鈴木なにがしは、今の西原、昔の川ぶりにあらずとて、人知用国、産後用国などより考え合わせて、私に歌い出すせりしかと、誠の昔の川ぶりとも思いましたけど、というふうに言われているんですね。要するに、宮廷で行われている西原についてもある程度知っていて、ただそれがですね、ちょっと昔の川ぶりとは違うんではないかというふうに思って、独自にですね、人知用国、産後用国は、平安時代の藤原信長という人が書いた宋の譜面とピアノ譜面ですけど、これを使って、ちょっと私にやってみたということですね。ただ、ちょっとそれをさらに第三者の目で見ると、それも昔の怖くりと言えるかどうかというようなことを言われていたと。要するに、西原がどんなものかというのは、当時の人は誰もちょっとよく分からないわけですね。で、続きの話についてはちょっとこれだけなんですが、毛利呼吸は水戸でいろいろ楽を調べたと思われるんですが、一応、まず確実に見たと思われる楽の一つが、西原譜、展示本の西原譜と現在言われているもので、今ここに消し出したのは、写本が、違う写本ですけど、同じ系統のものを見たと思われます。でこれは展示人の奥書きがあるので、
平安時代の最後の布団と思われるものです。歌詞は内容柄で記されていて、毛利呼吸の楽譜は基本的にこの展示本の表記に従って歌詞を表記しています。で、まあ、表記のことは、それにして、注目したいのはですね、この表紙のところですね。表紙のところが、若干は不均等ではあるんですけど、まあ、そんなにさっきの楽譜に比べると不均等ではなく、ご表紙が見えるわけですね。ただこれはまあいくらこれを見てもメロディーは浮かんできませんので、これだけで復元することはできないです。それで、毛利呼吸もやはり同じように、さっきの鈴木蘭園と同じように人知要録とか三五要録という楽譜を、見たようです。それで人知要録はどういう楽譜かといいますと、まあ、こういう楽譜で、まあ、琴の楽譜なんですけど、まあ、右端見世のという、タイトルが書いてあって、その隣に五十とか、まあ、ここに琴の楽譜を書いてあるわけですね。で、歌詞が伊勢の海のと、カタカナで併記されている楽譜ですが、これも、横に点がついているのが、これが一応標識をあるわけですが、まあ、1行目見ても、まあ、均等ではないですけど、さっきの楽譜から見るとそんなに不均等には見えないわけですね。まあ、それで、まあ、天楽で紹介しましたように、基本的に東楽の楽譜というのは均等に一歩違ったりできますので、毛利呼吸は、ご表紙というのを、均等のご表紙というふうに取ったようです。それで、毛利呼吸の楽譜はこんな形になっていて、伊勢の海、その下に延べ五表紙と書いてあるんですけど、ちょっと延べというのは後で説明しますが、ここのところに歌詞が、さっきの展示本のように、眉なので表記されていて、で、その横のところについているのが一応メロディーをくっつけたようですけど、そのさらに左の方に、琴の譜面と琵琶譜面、これはほぼ人知要録、三五要録と一致しますので、まあ、それをこう当てはめていったと思われます。で、表紙のところを見ていくと、もう赤い丸で、大体均等に表紙を打っていっていることがわかります。でさらにですね、これに横笛の旋律も独自に考えたらしく、伊勢の海の楽譜、こういう楽譜も残されていて、こちらになりますと、まあ、完全に、マス目を区切ってですね、ご表紙というのが、まあ、均等にご表紙というふうに、見えるようになっているんですね。で、まあ、さっきのアイム工事の方と比較すると、一応こんな感じになるんです。毛利呼吸は均等な表紙を考えたのに対して、綾小路と新宗の方は1、2から間があって、3、4で間があって、こうと、こういうふうに取ったということですね。それで、ちょっとその、メロディー自体も実はだいぶ違っちゃってるので、比較するのが少し難しいんですけど、一番似ているところを取り出して、2つの、サイバラのご表紙の考え方の違いを、実演でちょっと紹介したいと思います。歌詞の上では伊勢の海の清き渚に使用代義のちょっと中段版とかですけど、義さんに使用というその5文字のところが、綾小路と新宗版ですとこういう形でですね、3のところに、ちょっとちょんちょんと2つ入って、2のところにまたちょんちょんと入れて、音なのに対して、毛利呼吸の方では均等にこうというふうになるんですけど、ちょっとその2つを、聞き比べたいと思います。ではよろしくお願いします。Thank you.
ございます。今のような形で、後で毛利呼吸盤は全曲聴いていただいてますので、もう完全に均等に拍が入ってくるような形になっています。それで、演奏でにしたいと思いますので、先に説明しちゃいますけれど、ではこの、2つの拍子が、どっちが、正しいっていうのはちょっとわからないんですけど、平安時代のもの、にどっちが近いのかということですが、これは現代のですね、楽譜研究の、見方で言うと、どっちもちょっと違うということになりそうです。で、それはですね、一応人知予録をよく分析すると、ちょっとこういう2つずつですね、字が6トトと7イトイという、2つのまとまりで、が4つで1つの周期になっているようになっているんです。で、最初目、1つ目のところに、2つ点があって、2つ目のところに1つ、3つ目に1つ、で、最後に100という、こう配置で、これを分かりやすく模式にすると、横にするとこういう形で、いわゆる等楽に野表紙という表紙があるんですが、この発想節の中に、若干不均等に5つの表紙を入れるというのが、当時の、平安時代の五流書多分こうだっただろうというのが現在。これは古楽研究の近代以降の第一人者の林健三先生というのが、すでに早い時期にこういう指摘をされているんですけど、多分こうだろうと思われます。で、それを一応もう一度見てみると、毛利呼吸と綾小路としてもどう考えたか。一応毛利呼吸の方は、均等にしたのですが、均等にしたのは、8を5に縮めたというよりは、さっきの延べなんですが、延べっていうのはちょっと倍に考えてきますので、実際こんな感じなんです。実小節にしたような感じで、全部が均等にこういうふうになっているんですね。で、綾小路としむねの方は、そもそもがちょっと違う楽譜からスタートしてるんですけど、こういうふうに捉えたのに対して、現行ではこれが、さらに10小節を基本単位とする、こんな感じに、基本になってるんで、くしくもですけど、毛利呼吸と、一番上と一番下が、一応10小節単位で、回転してるというところは、割と近くなってはいるんです。ただ、綾小路家も、実際この、人知要録とか三五要録と合わせようとする努力をするので、利宗以降の、その文化以降の、中ではですね、これをちょっと違う表紙で、ただ拍子という表紙があるんですけど、画学には、この短い小説と長い小説が交互に出てくる。もしかしたらただ拍子だったんじゃないかということで、これを取ろうとしている。楽譜も考えて工夫はしているんですね。ただちょっとうまくいかなかったので現在には残っていないんですけど、これによると、2小節目とか4小節目、偶数小節がちょっと場合になりますので、ちょっと上の旋律を少し変えるとなんとか収まりそうな気もしなくはないんですけども、ただその辺のところが結局は高橋もうまくいかなかったので、一番上は現在定着しているということですね。それで、ではなぜこのような綾小路家と毛利呼吸の2つの解釈が生じてしまったのかということですが、それは一つはですね、出発点が綾小路と宗は歌風に出発したのに対して、毛利呼吸は琴風とか琵琶風にスタートしたということなんですが、ただし、それにしても歌の楽譜に琴がついているわけですから、歌の伴奏で琴がついているので、その2つが合わなきゃおかしい。といえばおかしいんですけども、それが合わないのは、合わせ方がまだちょっと工夫が足りないのかもしれないですけど、もう一つ考えなきゃいけないのが、ちょっともしかしたら元々の楽譜の時代が違うので、これはそもそも合う楽譜だったのかどうかっていうのが、現在はちょっと考えなきゃいけない問題になっているかとは思うんですが、ちょっとここは深入りはしないでおきます。ただ、もう一つですね、触れておきたいのは、ちょっとサイバラ感の違い、サイバラってどういう歌謡かというところが、ちょっとだいぶ違うニュアンスを持っているようなんですね。で、綾小路家の方は、メロディーを再構するにあたって、付属を持って移したと、音符を歌いぶりや付属を持って移したというふうに記録されているんですが、その付属っていうのは、一応民謡のようなことを指すんですが、
この場合の付属は、宮廷に付属歌というのがいくつかあります。それを大上映の時にですね、付属歌というのが演奏されたり、あるいは、別途宮廷歌謡の付属歌というのがあったりするんですけど、ただこれらも実は西原復興とほぼ同時期に復興が開始されているものなので、もうちょっとわからないもの同士でちょっとこう考えているようなところはあるんですけど、ただいずれにしてもですね、この付属との関連の中で考える範囲では、七弦琴に結びつくっていう発想にはちょっとなかなかならないはずなんですね。でそれに対して、毛利呼吸とか村上玉堂は、この西原がもともと旋律が東楽、中国から伝来した旋律にのっとってるっていうところにちょっと力点を置いているので、まあ、村上玉堂の言葉によると、いわゆる詩の曲風にして、この姓は元三大の国語より伝わりきたれる楽曲。で、その玉堂より前に、荻生徂徠が、日本の雅楽は習慣の異性、宗や漢の時代の異性を含んでいるという説を言っています。で、それによると、その雅楽の旋律というのは、宗や漢の時代からも非常に尊い旋律になっていて、まあ、それの旋律に、国風、まあ、日本版の国風のようなものが、歌ったのが西原だというふうになるとですね、当然それは金に結びついていくということは、まあ考え方としては出てくるんですね。ですからこのちょっと西原感、西原どういう歌謡として捉えてるかっていうのが、リズムの問題だけではなくて全体的にはちょっと影響しているように思います。それで実際毛利呼吸も、金譜化を試みてはいます。でこのようにですね、性能美に関しては毛利呼吸も金譜を試みしていて、ただ一応毛利呼吸の楽譜の中では金譜が現在発見されたのはこの1曲だけですので、それ以外は独道がさらに進めていったというふうに思うわけです。では、最後にですね、毛利呼吸の版の伊勢の海を聴いていただきたいと思います。では演奏よろしくお願いします。歌詞が若干違って、展示文で、歌詞を付けましたので、最後に矢が入っています。玉や広まりや、貝や広まりやのところに、それがちょっと違います。Thank you.
ではこちらからまた話を続けてもよろしいですか。先生どうぞ。はい、ではですね、これちょっとまた画面共有で、今見ていただいて、復元演奏2つ をちょっと聞いていただきましたけれども、少しだけ補足をしておきます。
最初の方のですね、宮中で行われている、綾小路家の再興の方はですね、画面上でちょっとあの見えづらかったかと思いますので、元はこのこれですね、先ほど、あ、これじゃないや、この西原略譜、これを解読したと思われるんですけれども、まあ、これにですね、こういう小の伴奏譜をつけて、で当時使ったものと思われるものの写本がですね、見つかりましたので、それをベースに組み立てていったんですけど、まあ、こう小の楽譜は、まあ、これ多分愛竹で吹いたと思われるんですけど、愛竹の、まあ、愛竹という、まあ、和音ですね、和音の記号が書いてあって、でここにあの横のところにさっきの標識号点がこう不均等についていくものと、それから4行目のここですね、ここの4行目のところは長い旋律がついているので、後ろが下の方が結構長くなっていたりとかですね、こうどういうふうに解読したかっていうのがこれで結構見えてきましたので、これをベースにして、それであとまあいくつかの楽譜をもちろん参照したんですけど、一応実際にはこんなような楽譜、ちょっと手書きのものですけど、こういうものを作って、それで演奏してもらったんですね。まあ、1行目はあの独唱ですので、ここは歌の楽だけですけど、2行目のところから、まあ、さっきの真ん中に小の楽譜と、でその両脇に、流笛と七力の楽譜をくっつけて、まあ、その横に歌譜を、ちょっと現行の楽譜の様式に習って、整えてみて、まあ、それで歌ってもらったんです。まあ、この通りであったかはあのもちろんわからないところも、私がちょっと再構成した部分もあるので、ちょっとわからないところもありますけど、まあ、表紙に関してはほぼこういうふうに解釈したのが間違いなさそうです。で、一応そういう形で整えたということと、で問題はですね、こちらはまあほぼ当時のものに近いものになったんじゃないかとは思っているんですけど、問題の方はこちらの毛利呼吸さんの方で、こちらも画面上では少し楽譜が見えにくかったかと思いますけど、こういう楽譜です。で、ですね、まあ、先ほどのビデオの中でも説明をしておきましたけれども、万葉仮名で歌詞を書いてるんですけど、その横に線が引いてあるのが、これがどうも歌の楽譜をくっつけたようで、まあ、その隣に琴と琵琶の楽譜で、琴と琵琶の楽譜に関しては平安時代の三五葉録人知葉録と照らし合わせると、まあ、ほぼ一致しますので、それを書き写しただけなんですけど、この歌の部分ですね、歌の部分いろいろ線引いてるんですけど、これがどういう旋律だったのかっていうのは細かくは書いていないので、ここから、まあ、毛利呼吸がどう考えたのかなというのを探っていって、一応これは私がある程度再構成した形なんですけど、まあ、ただ一つの大きな手がかりは、この楽道筆記という毛利呼吸の書いた楽譜にこういうですね、横笛の楽譜がくっつけてありました。横笛の旋律がついているので、これをまず解読して、それで琴と琵琶を合わせてですね、でそれにまあ、これはこういうような楽譜を作ったんです。実際はですね、こういうような楽譜で、まあ、右から左にこう異性の海のところを進行していくんですけど、まあ、表紙は均等に取っていることははっきりしているので、表紙を均等に入れていって、延べ表紙ですので、間にまあちょっと小さい表紙を入れていく感じですね。で、音の高さをさっきの毛利呼吸の楽譜では明記されていないので、その音の大体の上下の動きはですね、これを毛利呼吸の通りにして、でそこに音程を、ちょっとここは分かりにくいんですけど、音程、日本の十二律名を書いた楽譜、こういうのを作って、まあ、それで整えていったんですけど、まあ、ただ実際はですね、まあ、これで歌ってくださいと言っても、あの実際現在の演奏家がこれを歌うのは、あのこのままではなかなか難しいところもあったので、まあ、今回に関しては参考譜として一応こういう五線譜のようなものも作ってですね、だからこの細かい線、あの装飾音なんかは五線譜ではもちろんちょっとニュアンスが違っちゃうので、これは参考にとどめてもらって、これとこの楽譜を使ってですね、実際は歌ってもらったという形にはしています。でですね、まあ、一応そういう形で復元は試みたんですけれども、で表紙のところが今回のメインテーマなので、表紙のところをもう一度だけお話ししておきますと、じゃあ綾小路さんの方は上から2段目のところですね、こういう形で取って、いるんですけど、毛利呼吸さんの方は均等の表紙というふうに取ったというのがお話の中心テーマだったんですけど、最後の方でちょっと加えた、
話、平安時代の表紙との関係、それから現行の表紙との関係というのを少しだけ、補足しておきますと、まずこの綾野浩二さんの復元がですね、ベースになって、その後整えたのが現在のサイバラの歌い方になっているんですけど、現在はさらにこれを表紙を細かく区切って、まあ、サイバラはもともと小説を区切って歌う歌だっていうことは分かっているので、綾野浩二さんの段階では表紙をつけられなかったけれども、後の人が表紙を区切っていったんですね。ただ綾野浩二版はベースにありますので、不均等の表紙を、不均等のものをベースにして、作っていくんですけど、その結果ですね、まあ、現在の楽譜はどう書かれているかというと、こういう楽譜ですね。現在の伊勢の海はこんな感じで、伊勢の海のこのキーヨキーヨキーナギーサニの、例えばキーのところに黒い丸2つから、ヨのところに白い丸で、キーのところにまた黒い丸、何白い丸っていうことですね。2つ元の表紙、綾野浩二さん、利宗さんが打ったものと、それ以外のところにも小説を区切るところを白い丸で表して、こういう形でですね、楽を整えていって、現在歌われるようになっているのが、これが宮中のやり方になっているわけです。でですね、まあ、もう一つのこの平安時代の表紙とちょっと違っていたんじゃないかという話のところはですね、ちょっと邪魔な、平安時代の表紙はおそらく元は野表紙というですね、東楽の野表紙というのがあって、これは8小節1単位になっているんですね。で、その8小節1単位の中に、5つの表紙をはめていくという考え方で、これで、おそらくこういう形だったんだろうというのが近代以降の研究ではかなり、はっきりしてきているんですけど、ただ江戸時代にもやはりこういうふうにこういう考え方にたどり着いた人はいたようなんです。でただこのままだとどうしてもですね、綾野浩二さんの復元した旋律ではうまく収まらないところが出てくるので、それではなくてただ拍子という表紙だったんじゃないかというのがですね、19世紀の頭ぐらいでも考えられてたようなんですね。でそのただ拍子のところちょっと説明が足りなかったと思いますので、もう少しお話しておきますと、ただ拍子っていうのは、この一番下に書いた形ですけど、偶数の小節が倍になる形なんです。ですので1、2小節目が長い、3小節目が短くて4小節目が長い、こういうふうにしていくとちょっと長めの旋律があったとしてもここにうまく収まることができるんじゃないかということで、このただ拍子という拍で、復元をしてみようという動きもあってですね、で実際そういう楽譜も、伝えられています。でそれはですね、講演の中ではお話はしなかったんですけど、今日ちょっと加えておきます。こういう楽譜がですね、あってですね、これだとこれは横笛の楽譜なんですけれども、伴奏譜ですね、なんですけれども、この右の方に伊勢の海のと書いてありますけど、この例えばのところからですね、黒い丸が2つあって、で3つ目でちょっと小さめの丸、大きい丸、小さめの丸、100止まるっていうことで数えると1、2、3、4、5、6、7、8ということですね。一応8小節で単位っていうのはずっと終わりの方までもそういう形で収めているのにものと、偶数小節とかですね、こう例えばこれ笛の楽譜ですので、笛の唱歌といって、まあ、メロディーを奏で当てはめたものが書いてあるんですけど、タ、アと、次がロウウウっていうふうに伸ばして、タの方がですね、に対してロウの方が長い、要するに、偶数小節の方が長い形で、つけているので、まあ、こういうふうにしていくと、まあ、ある程度長い旋律もここに収めることができるので、まあ、もともとこういう形だったんじゃないかというですね、考え方も当然、出てきていたわけですね。ただこれも、まあ、実際はあんまりうまくいかなかったようなので、現在の形はこれも伝わっていなくて、最初の綾野浩二さんのやり方をベースにした形が現在のサイバラになっているということになります。でこれがちょっと解読の部分ですけど、まあ、もう一つですね、この話で重視したことは、サイバラ間の相違っていうのを最後にお話していたわけですけれど、これはですね、まあ、サイバラにはちょっと2つの側面があって、これを歌詞で見るか、あるいはメロディーから考えるかによって、サイバラの見え方が随分違ってくるということなんです。
で、サイバラは歌詞は日本各地の民謡から来ていますので、日本語の古い言葉に基づいて歌詞が作られているわけです。で、その側面から見るとサイバラは同じように神事芸能である神楽とかですね、あるいは地方の民謡やなんかを取り入れた付属歌といったものと同じグループになるので、まあ、現在もですね、サイバラの研究は主にこう日本文学、国文学の研究者がすることが多いんですけど、まあ、歌詞で見るとこういうグループ、神楽、サイバラ、付属歌のグループに入るわけですけど、ただ一方でですね、このメロディーの方は中国から伝来してきた唐楽とか、あるいは朝鮮半島系の駒楽の音楽様式に基づいて作られていますので、メロディーをベースに考えるとだいぶ違った見え方になってくるんですね。それで、学者の方はですね、この唐楽に由来してるっていうことに注目してですね、で、特にその当時は唐楽というのが中国の古い時代、古代の盛大と呼ばれた周とか漢の時代の旋律を残しているという説があったので、その説に基づくと、このサイバラは司教国風、中国の司教国風の、まあ、日本語版のもの、日本版の司教国風という言うべきか、司教国風の日本版というべきか、まあ、そういうものに該当すると考えて、いるんですね。そこで、儒学者とかがこれに注目してこれを復元しようということになっていったんです。で、そちらの考え方からいくと、この金、本来、和文のものであればこの金と結びつくという発想にはならないんですけど、この儒学者たちは金で伴奏するのに適した音楽というふうにも考えたようで、この七弦金、中国の文人ですねが弾くような楽器、これの伴奏でサイバラを演奏するようになっていくんですね。で、毛利国秀さんもそれを目指していたようで、最後の方にちょっとお話ししていたんですけど、この伊勢の海もですね、七弦金の楽譜によるサイバラっていうのも試みていて、で、これをさらに発展させたのが浦上玉堂さんという方で、浦上玉堂さんはこれをベースに、玉堂金譜というですね、サイバラを七弦金連奏できるようにした楽譜というのを作って、それを出版するまでにも至っているんです。ただですね、金自体が、まあ、近代以降はやる人も少なくなっていきましたし、浦上玉堂さん以降にこれをさらに進めていくという人は現れてはいないので、こちらの方のサイバラの流れっていうのも、まあ、一時のちょっと試みに終わってしまっているというのが今の状態にはなっているわけですけれども、まあ、一応こんな感じでですね、ちょっと補足をしましたけど、まあ、いろいろ分からにくいところもあったかと思いますので、これ消します。皆さんから何かご質問とかがございましたら、お消したいと思います。遠藤先生、どうもありがとうございました。いろいろ、説明していただき、I must apologize for the quality of the sound and the video. You know, in my computer I can hear it well, but you know, I guess we know Zoom is not very conducive for music, and so you know this is the best that we could do. So I apologize for that. I think we have some time for questions or clarifications or, you know, discussion, anything. So if you have something that you would like to ask, please raise your hand and then we'll go from there. We can translate from English to Japanese, Japanese to English, you know, we can. Let me see, I cannot.Maybe I can begin then with a question for Professor Endo. It's a very general question that I would like to have, maybe to introduce the conversation. So what is the reason behind, you know, this attempt to reconstruct Saibara right at the beginning of the Edo period, is something that continues?多分日本語でそのこのサイバラの復元 の、まあ、メインの理由って何なんでしょう。何百年がこう失われてきたものを
今度江戸時代になるとまた宮廷でそういう試みもありますし、あと儒学者もそういういろんな形で、なんかまあ平安時代初期のものを復元しようとしているというのは、なんていうかな、大きな文化的な動向といいますか、それは何なんでしょう。はい、ですね、宮廷の方は雅楽だけではなくて、宮廷のさまざまな儀礼がですね、復元されていくので、その一環として、で、西原は宮廷の行事の中でも、行事というか、御囑という、管弦の、形ですけども、その中で歌われてきたものなので、それを復興するという中で、復興するという流れになったようですね。で、それに対して学者の方はですね、だいぶ違ったニュアンスがあって、こちらは今回の、基調講演の方でも触れたところもあるんですけれども、古学の復興というのを儒学者というのが考え出してきて、その古学を、中国の古代のですね、理想の時代の音楽というのを求め出すんですね。それとこの西原というのが、東楽がそこにつながっているという解釈からいくと、西原がそれにうまくはまるというふうに考えたんだと思うんですね。それによって学者の方はこの西原に注目して、熱心に復元に取り組んだんだと思います。なるほど、ありがとうございます。じゃあもう一つ、ごめんなさい、この続きで、東学に結びつくとおっしゃったんですけども、その場合は漏洩の方が適切ではないのかなというふうな、西原ってもともとなんかそういう日本の、和歌というかなので。そこがですね、西原の2つの側面というかですね、その歌詞の部分は確かに日本語なんですけれども、そのメロディーが東楽のメロディーに乗せてるということで、で、そちらの方に注目すると東楽に結びつくということになったんだと思うんですね。で、漏洩の方はちょっと、もしかすちょっとそれって考えると逆で、歌詞は確かに漢詩なんですけど、メロディーの部分はむしろ神楽とかですねに近いようなメロディーで唱えてきていますので、その音楽の面で見るとちょっと逆の感じになるんだと思うんですね。それで西原の方が、東楽に結びつくということで、そちらに注目したんだというふうに思います。なるほど、ありがとうございます。Oh, Anne, please go ahead. I wanted to ask, in terms of reconstructing Sayabara in the Edo period, things have changed over time. Is the intended audience also a group of people that have changed also from the Edo period to before, in terms of class of people or who's the intended audience? あと、これはオーディエンスについてなんですけども、つまり平安時代から江戸時代になると、だからなんていうかな、その聞いてほしい人たちの、の、の、例えば階層だとか階級だとか、それも変わってきたんですか？そうですね、宮廷社会は平安時代以来の宮廷社会なんだと思いますけれども、江戸時代になるとやはり学者が儒学者っていうのはかなり多く出てきますので、その儒学の浸透っていうところは、おそらく平安時代とはかなり違う状況にはなっていると思います。で、ただ西原自体は宮廷のものが復興されてからはですね、宮廷の西原も一般の人にも教え始めるんですね、江戸時代の終わりの方になると。で、これはおそらく、今回の雅楽の文化史の発表の中で、いくつかのそれに関するものが出てきたと思いますけど、江戸時代の後半になると一般の人たちも雅楽をかなり学ぶようになってくるので、その中に西原も最終的には入ってくるので、西原を習う人っていうのも、一般の雅楽愛好者の中にも出てきたようです。なるほど。Anne, is that okay? Do you want me to translate? Oh, can you confirm,
for me just in case. Professor Endo was saying that, of course, you know, at court, the audience remains, well, the same, because like courtiers and aristocrats. In the Edo period, though, you know, it is the Confucian scholars who attempt attempted to reconstruct the Saibara. So that's a different audience from, you know, the original music. And then in the later, towards the end of the Edo period, a lot of people begin to learn Gagaku, including Saibara, like in other presentations here for the conference, you know. So in that sense, the audience of the Saibara also changes in time and becomes, you know, something else than, you know, the original audience. Thank you. Okay. Oh, Stephen. よろしいでしょうか、聞こえてますか、はい、遠藤さんすごく面白くて、特にあの京都の時の講演聞くことができなくて本当に残念に思ってたところ、今日まあちょっと音は割れていてちょっとあの聞き取りにくかったところもありますけれど、あの特にね森呼吸の方の、 あの復元、とても復興って言った方がいいんでしょうかね、とても面白いところがあって、遠藤さんのその解釈っていうのか、それ、まあ、なんていうか再構築していくっていうあの過程も非常に見てて面白かったと思います。あの聞いていてですね、あの音階の中で特にあのちょっと不安定な音程っていうのが多少あって、特にまあ急所隔地ゆで言いますと、ショートウの音位がなんか定まらないようなところで、楽器と声のぶつかり、具合がちょっと気になったところはありましたけれど、あのそれについて何かありますでしょうかね。あのそうですね、あえて不安定にしたわけではないんですけれども、起こしてみたところで、まあおそらくちょっと歌ってる方々が今やっているその、律戦法とちょっと違う形で、あのちょっと音をつかみにくかったのかなとは思っているんですね。でただ毛利呼吸さんの楽譜を見るとやはりちょっと平安時代の律の方はちょっと音程が違いますよね、平安時代のもの、で そっちに近い解釈をしているようにも見えたの でそれにちょっと寄せたような解釈をしてきたところで、そこの演奏者の感覚とその実際の楽譜、私がこう書いた楽譜との間のところで不安定になったのかなという気はするんですけれど、まあ、あのちょっとどっちが正しいのかよくわからないところがありますけれども、はい、なるほど。いや、あの演奏者とあの遠藤さんが理想と思っているあの音にひょっとしたらちょっと違いがあるのかもしれないとも思ったんですけど、で弦のパートは明らかにあの平安時代の律、の音階になってたので、それを目指していたのではというふうにちょっとあの感じたものですから、そういう質問させていただいたんです。あの当然あの今日の話の中心がリズムだった、わけですけれど、でそういうわけであの中でもあのただ拍子、があるところでは特に伸びるところに関しては一つあの鍵になってく、るかもしれないという話も大変、あの進撃的でというのが示唆に富んでいて、あきっとそうだろうなというふうに私もあの思いました、あの聞いていて。であのただあの全体のリズムの捉え方というのがあの江戸時代の人たちというのがひょっとしたら根本的なところを間違えていたのではというふうにちょっと思うこともあって、あのサイバラの、 あの平安時代の譜を見ると、5拍子にしても3度拍子にしてもあの、拍子の周期はあのむしろ100で始まるのではないかというふうに捉えた方がいいと思うんです。で遠藤さんは今日あの通して100が最後に来るように工夫をなさったように見えるんですけれど、あのどうも違う捉え方をすればもっと明確に見えてくるのでは、特に 5拍子もそうですけど、3度拍子もうんとあの楽なあの形に分かりやすい形に見えてくるのではというふうに思います。でそこでちょっと考えなきゃならないのは、
同音関係じゃないかと思うんですね、うん、伊勢の海っていうのは受水楽の波っていうのは受水楽と同音関係にある。で受水楽は当然東楽ではあるんですけれど、むしろサイバラからできた曲であるというふうに考えるべきで、うん、サイバラが先で受水楽がそれをいわばカラオケ状態というのか声のない状態で東楽曲に仕立てていったんです。ただしサイバラと東楽とでは100の位置が違うんですね、うんうん、サイバラでは周期の冒頭に来るんですけど、東楽ですと真ん中、まあ8拍のものであれば5拍目に来るとかいうようなズレが演奏伝承の中にあって、でそのようなズレも一応考えなければいけないのではと思うんです。でそこで、今日の話に加えて同音関係にある東楽曲との比較っていうのか比較対象というのも、必要になってくるんじゃないかというふうにちょっと感じてしまったんですが、いかがでしょうか。ごもっともで今回ちょっとですね、毛利国雄さんは実はサイバラの復興をいろいろ試みてるんですけれども、実際に旋律をちゃんと起こせたのはこの伊勢の海と青柳っていう2曲しかちょっと旋律つけられていないんですね。ですからまあやはりちょっと全部つかみきれてはなかったと思いますし、それからその周期の関係はおっしゃる通りだと思います。私もまあ一応毛利国雄さんの考え方は東楽に合わせてきたということだと思ったので、一応東楽のようにまあ周期の最後の、まあ、真ん中とか最後に百が来るっていう形で確かに作ってきたんですけど、まあ江戸時代の人たちはとにかくサイバラのことはつかみきれてなかったと思いますので、まあ、おっしゃる通り、周期の考え方自体根本から考え直してみると、うん、だいぶ見えてくるかなという気はしますので、まあ、私もサイバラのことはこの、毛利国雄さんのことをやるところで初めてちょっと手がけたものですから、ちょっと今後考えていきたいと思います。どうもありがとうございます、はい、ね、いずれは平安時代のサイバラは実際にどうだったかっていうのも遠藤さんもきっと試してみたいだろうなというふうに想像しているんですけれど、はい、私ももちろん、その辺に興味があって、根本的に何て言うんでしょうか、今日展示本が出てきましたけれども、はい、一つ鍋島家本、サイバラ原型の方の、サイバラの歌唱譜というか歌 の, 楽譜と三五葉六陣地葉六 の, 原型と統計のバージョンというのを、付き合わせていってでどういうことが言えるか、できればサイバラ略譜に関してはあれは成立が非常になんか、ね、怪しいところがあって、博士は決して研究何年どの子のということにはつながらないだろうなと思います。あれは決して事実ではないと思うので、ちょっと取っ払って考えた方が最初はいいのでは。で当然ね、サイバラも長い演奏伝承が平安時代から鎌倉、あるいは室町まで続いていくわけですから、その中で当然変化していっているわけですね。でサイバラ略譜はどっちかというとその終わりに近い部分に記録されたものであろうというふうに考えるので、まずは取っ払って考えるべきというふうに考えてしまってますけれど、それに関してはどうでしょうかね。もちろん平安時代のものを考えるにあたっては全く同感ですね。ですから一応まあ話の中でも最後に方で少しだけ触れたんですけど、やはり時代が違うからこれもともと合う楽譜ではないんじゃないかというようなニュアンスは言っておいたんですけれども、まさしくその通りだと思っています。問題はその平安時代の歌譜がないので、歌譜でちょっと旋律が分かるものがちょっとないので、まあ、それをどう考えていくかというところだとは思うんですね。で今回ですね、一応リズムをメインにしたんですけど、この、研究をしようと思った一つ大きなきっかけっていうのは、旅律の旅の方なんですね。その旅のサイバラっていうのが今伝承曲の中では4曲もあるんですけれども、全部旅にはなってなくて、でそこのところの旋律がですね、どうやって復元するかってなった時に、まあちょっとこの根本的な考え方の部分から考え直せなければいけないのかなというふうに思ってですね、それで少しサイバラをやろうと思ったところもあるんですね。ですからまあそれも含めておっしゃる通りで、ちょっと中世以降の楽譜よりはまあ平安をもう一度見直して再構築するっていうのを私もまあ考えたいと思っています。
まあ、ぜひそうしていただきたいと思いますし、機会があったらまた協力してなんかができればなって思ったりしてます、はい、せっかく同じ東京にいるわけですから、そうですね、はい、声をかけてください、はい、ありがとうございました、はい、Thank you、maybe I can ask a question as like a 素人の質問なんですけれども、今その演奏その復元の試しを聞いて、こんなに違うんだなとなんか驚いたんですね。で、まあもちろんいろんな譜面が元その復元の元になってるでしょうし、それともそれから違う時代それぞれのね楽譜なので、まあもちろんその歴史的な変化もあったでしょうけれども、逆に言うと例えばもともと平安時代になると、その西原って本当に確定してたのかな、それともいろんな同じ歌のいろんなメロディがあったのではないかなというようなことも考えられるのではないかなと思ったんですけども、それいかがですか？その可能性ももちろん考えられると思います。確定した旋律が書かれたものがないですので、例えば展示本とか見ても、そこから旋律歌うと思ったら、細かいとかいろいろ変化させても可能だと思いますので、その可能性も十分考えられると思います。なるほどね。うん、つまり、うちの分野、つまり音楽学じゃなくて、例えば宗教学だとか、思想史でも、なんかやっぱり、なんか原型のテキストがあるという、なんか妄想で、でももともと多分原型、その、売るテキストがなかったかもしれません。なんかいろんな考え方があって、で、少しずつなんかいろんな流れになったというようなことも、あるので、あるいはある時代になんかそのいろんな流れが一つのまとまったテキストになって、だから多分音楽の中にもそういうようなこともあるのかなと思っていろんな違うなんか演奏の伝統が あって、でもそれはやっぱり分からないですよね、なんかこう そうですね、やはりその楽譜として書かれたものが出てこないと、想像はいろいろできますけれどもね、ですけど、確実なことが、やはり書かれた楽譜がないと分からないというのが実情だとは思いますけどね。口、はい、挟んでもいいですか？考えなきゃいけないのはですね、例えば今日お話に出てきました三五葉録とか人知葉録というのは非常にテキストを確定する意図が強い編纂物なんですね。藤原の諸中のテキストの中に例えばどこどこの流派とか誰々がこういうふうに演奏しているんだという、別の説も併記したりとかしているんですね、部分的に、というわけで西の琵琶の楽譜の伴奏の仕方はこういう伴奏の仕方だとか、さまざまなテキストを知ったあるいは演奏伝承をした上で楽譜を編纂しているので、本人の意図としてはきちんとこれからテキストとして残すんだっていう感覚が強かったんじゃないかと思うんですね。でもちろんこれ諸長というのは平安院政期12世紀切っての大音楽家であって、で自分はこういう仕事を、しなければならないという、多分自負があったんだろうなと思うんですね。でそこで一応、皇帝譜と言いましょうか、さまざまな違った説を載せながら、これは私は正しいと思う原型流、あるいはこれが正しい統計流の西原の演奏の仕方だ。もちろん伴奏譜、琵琶譜と琴の譜しか残してくれてないので、歌に関しては何とも言えないんですけど、でも例えば歌はこういうふうに歌いますよっていうふうに琵琶の富士で部分的に書き入れたりとかするようなこともあるので、その辺をちょっと細かく見ていくことによって当時のつまり院政期の音楽のいろんなあり方は見えてくるんだろうなというふうには思います。すみません、言い過ぎました。
Is there any other question for Professor Endo? Any kind of question, really, you know, even beyond the sidebar or. Oh, Leron, yes. Please. Endo 先生、ご発表ありがとうございます。まあ、私の質問はやっぱりその歌の部分、特に鎌倉時代、室町時代の歌の写本によるを見たら、ちょっと庶民の博士のような形みたいじゃなと思っていますので、ですから質問はそのどのぐらいその庶民の歌い方からその鎌倉時代、そしてこの江戸時代の復元の中で、この庶民の中でこういう歌い方があるを考えて、それがサイバラの復元に入るかなと、それがよろしいですか、それがまたダメですか。照明との関係ですね。まあ、まず楽譜はですね、おそらく照明の方が早く発達、歌の書き方に関してはですね、雅楽の歌の楽譜っていうのは、とにかく平安時代にはほとんど、できていないので、照明の方が早く発達してくると思いますので、まあ、それを参考にして取り入れて書いていった可能性は あると思いますね。で、歌い方も、まあ、確かに参考とするものが、なければ、まあ、揺り音を揺らすとかですね、いうのは照明にも共通するものがありますので、まあ、それの影響を再考するときにした可能性も、まあ、そうですね、ないとは言えないかもしれないですけど、一応、まあ、綾小路家に関して言えば、綾小路家は歌物の家なので、まあ、神楽がまあもともとベースに あると思うのですね。ですので、まあ直接的には神楽の歌い方とか、あるいはそれを元にした付属歌も当時はよく分かっていないので、それを、探りながらだったと思うんですけどね。で、毛利呼吸さんの方は儒学者なので、まあ、直接的に照明は参考にしていることはあまり考えられない気がするんですけれど、まあ、長い歴史の中で考えると、照明と雅楽はもちろん非常に近いところもありますし、影響し合っていったところがありますので、まあ、大きいスパンで考えれば当然照明の影響っていうのはあると思います。ただ江戸時代の復元に関して照明がどれだけ影響したかっていうと、まあ、そこはあまり大きくなかったかなと、今の私の感じとしてはそう考えています。ありがとうございます。じゃあまたもう一つコンテクストについて の質問なんですけど、歴史的なコンテクストについて、まあ、応仁の乱あたりで廃絶したとおっしゃったんですけれども、まあ、もちろん応仁の乱の時にいろんな宮廷の文化の要素が、まあ、失われていくという、あれは大きなきっかけだったんですけれども、私の一つの疑問としては、つまり宮廷にとっては、なんか儀式だとか、まあ、セレモニーの時に、欠かせないものであれば、失わ、だから、なくならないはずですけどね。だから、なぜ、どういうきっかけで、まあ、サイバラがなくていいというふうに、つまり誰が決めたんですか。あるいは例えばそれは宮廷の中でいろんな人たちがそれ家 の、まあ、の一つの仕事としてやってたんですよね。だから なぜそこまで なんていうかな、全部捨ててしまう、なんかそれは例えば貴族の日記とかになんかそういう資料が残ってますか。なぜなくしてしまったかということに関してですか。そうですね。つまり、大事な宮廷のその生活の大事な部分だったら、はい、多分なくならないですけどね。だから、数が少なくなることが分かるんですけども、はいはい、完全になんかなくなるっていうのは、だから大事ではなかったのかな、あるいは、あるいはもう、
応仁のなんていうかな室町時代になると、まあ、その平安初期のものもいらないとか、そういうような、どういう、なんか資料がありますか、これについて。サイバーはまあやらなくていいとか、なんかこう、いや、そうですね、ちょっとそこ、そういう資料はどうかわからないんですけど、まあ、ただ歌に関しては、やはりどうしてもその時代と関係してくるので、サイバラも盛んだったのは平安時代の中期ぐらいだと思うんですけどね、その終わりの方になってくると別の歌謡が今用とかが出てきたりしてしますので、ですからサイバラ自体が、まあ中世以降は儀式の中で、儀式というか、まあ、行遊の中で歌われる、その儀礼的な場では伝えられてきましたけど、まあ、少し歌としての、まあ、力っていうのは、まあ、だいぶ薄れてきてたんだろうとは思うんですね。でそれで儀礼自体が行われなくなってしまうと、もう特にそれをそれ以外の場で歌うっていうことはないので、まあ、それと合わせて、要するに歌う場がなくなってしまうことによって、もう演奏する機会が失われてきたんじゃないかと思うんです。で、同じようなことが多分大嘗祭の祭祀の歌謡も、大嘗祭が行われなくなったことによって、大嘗祭以外のところでは演奏しない曲なので、まあ、祭祀が行われなければ当然なくなるということで。なるほどね。だからこの場合はまあこういう、まあ、なんていうんですかね、過激な言い方かもしれないんですけども、これは音楽として、あるいは歌としてよりもやっぱり儀礼の一部として考えた方がいいかなということですよね。だからその儀礼がなくなると、まあ、その儀礼の部分も全て、なくなるというような。うん、そういう側面はあったと思うんですね。ただ歌として掘り下げてみても、まあ、おそらく本来もうちょっと追求すれば、そうですね、もうちょっと生命力のある歌だとは思いますけれども、ですから復元していっても、まあ、今でも、まあ、現在も結局復興したといっても正式なレパートリーには6曲しか復元できてないんですよね。で、実際は平安時代にはもっとたくさんのものがあったわけですから、それをそういう意味では、まあ、現在も形骸化したものしかちょっとの復元はできていないということですけど、それはまあ先ほどのまあネルソンさんのご指摘の通りで、平安時代のものがつかめきれていないので、そこをちゃんとつかみきってもう一度復元すれば、まだ生命力はもう一度蘇らすことは可能だというふうに私は思ってはいますけれども、まあ中世で亡くなってしまった経緯はちょっと形骸化していって、儀礼の中でしか歌われなくなって、その儀式がなくなって、なくなっていったっていうのが、まあ、そういう説明になるんじゃないかなというふうには思います。なるほどね。まあ、それは同じく、平安時代と鎌倉時代の宮中で行われていた儀礼は、すごくたくさん数ね、あったんですけれども、少しずつなくなっていくんですけどね。からその過程の中で、まあ、単純化とか単略化とか、そういうことの中で音楽的な部分も少しずつこう削られていくという感じもしますけれども。だから音楽、そうですね。はい、ありがとうございます。スティーブ。日本語がいいかな。自己 PR で申し訳ないんですけど、20年ほど前にですね、東京楽祖というグループが作った CD で、アナトートという、まあ、まさに先ほど、旅のサイバラ、の、録音、が、CD に、の入ったんですけれど、その時に、サイバラの演奏伝承が中世、まあ、15、6世紀の時にどのようにして途絶えていったかについて結構詳しい英語の解説を書きました。こういう CD ですけれど、セレスティアル・ハーモニーズというアメリカの会社の、雅楽 Gems from Foreign Lands。 この Gems from Foreign Lands という題名は大歌という国ぶりの歌前大歌 の、 歌詞からの英訳から取った、題名になってまして、私がつけたんじゃなくてですね、その辺はちょっと誤解のある人がいるようなんですけれど、
あのこの中にあのアナトーと、大歌などあの歌物があの面白く入ってて、で結構長いあの解説を書かせてもらったので、最後にアナトーとをとあの途絶える前に歌った人の記録、の話をちょっとあの入れたりとかしてますので、興味があったら今でもね手に入るんです。セレスティアルハーモニーズという会社は非常にあの良心的で、今でもあの廃盤にせずにですね、あの、Amazon などでまだあの買うことができます。すみません、自己 PR で申し訳ないですけど、英語で結構詳しい解説を書きましたので、興味のある方がそれを読んでくださると嬉しいなと思います。以上です。ありがとうございます。参考にさせてください。あのどっかで掘り出して、はい。すみません。はい、ですね、もうそ、あ、そっか、あ、レロン、もうそろそろ時間になってるんですけども、あのじゃあ、レロン、please go ahead。はい、じゃあランベリ先生 の, あのおっしゃってること についてちょっと意見がありますので、そしてあの問題はあの歌の中で、まあ、神楽の歌とあのサイバラと今用の方は本当に人気である歌みたいですよね。だから特にこの先生、インド先生の発表の中での綾小路系の方は神楽の家族なので、確かに神楽の歌が本当にあの朝廷 の, あの儀式のために大事なことなので、守らなければいけないことになりました。サイバラと特に今世の方ですよね。だから今世の方はあの後白河天皇の方に流行ってることになって、その後にあの特に鎌倉に入ると今世の方はどういうふうにあの変化された、だから誰か保存するのかあんまり、まあ私のあの資料の中で見たことないと思いますんですけど、でも流行ってることが、まあそういうなくなる可能性が高いですよね。だからある時に流行ってる時間に経つと、あ、それが、まあ、古くさって、あ、もう聞きたくないという状態ですよね。だから特に源氏物語の中で、あの、末摘花の中で、末摘花の巻で、ちゃんと末摘花の、あの、なんだか、金の弾き方が、あ、これが、古く臭いとよく批判して、ですから、これが影響があるか、それが、まあ、私の意見なんですけれども、まあ、それを出したいと思います。Thank you. Yeah. Stephen, is that a question?No, I just added to the chat the details of the CD that I just mentioned. Sorry, oh, yeah, my hand down. Oh, okay, thank you. Yeah. まあ、そのヘリソンさんが今言っしゃったことですね、つまり家元がないとやっぱりその芸術とか続かないと、あるいはその儀礼が続かないというようなことですけどね。だからサイバラを担当してた家があったかどうかという、うん、でもとりあえずあのスティーブン・ネルソンのこのこの CD に書いたものをちょっと確認しましょう。Any other question? It's already almost 7 p.m. here in California. I guess it's 11 a.m. in Japan and other times, wherever you are. We have time for one last question. Oh, Anne, yes. Hey, so I'm curious about when you reconstruct these songs, and then when you want to have someone perform it, do you go to one particular performance group to ask them, or how do you
go about, like in the DVD that we just saw, did you look for someone in particular to perform these, I guess these recreated songs? Yeah, okay, it's a good question. Let me translate. 質問はですね、こういう、まあ、この場合は、まあ、歌を復元されるときに、あと、まあ、演奏してもらうんですけども、その演奏家をどうやって決めるんですか？つまり、そういう復元のものに専門にしている、そういう演奏家がいますか？復元専門という人たちはいないんですけども、今回演奏してくださったのは、霊学者というグループが東京にありまして、でその霊学者のグループの人たちは音大出身の方が多くて、それで比較的こういうことに興味を持ってくださるんですね。で古くから一緒にやることがあった人たちなので、割とまあ気心も知れていて、ですのでまあ大体いつも同じようなメンバーにお願いしてやることが多いですね。ですから復元の専門ということではないんですけど、非常に対応していただける方々で、こちらの意図も説明するとよく理解してくださるような方々は何人かおられます。なるほど。 Sorry. San, you were saying that there are no specialists in reconstructed music, but there are several specialists who do play this kind of reconstructions, and there are people who have been working with Professor Endo for many, many years. The members that we saw, the performers, they all belong to a famous Gagaku ensemble called Reigakusha. And Reigakusha, they're also, they perform reconstructed music, they perform classical repertoire, they perform contemporary music. And again, they've been working with Professor Endo for many years. So they know each other very well, and they understand what he's looking for. So. Thank you. Okay, so it's already 7:01, so we did 2 hours. Thank you very much for your attention, for being here with us today. Professor Endo, do we have something to say at the end of this workshop? Like conclusion みたいな、なんか、まあ、結論ではないんですけども、なんかこう最後の言葉ですか？そうですね、まあ、貴重な機会をいただきまして、京都の講演会は京都で行ったので、実は日本の中でもネルソンさんもちょっと来られなかったということですし、見る方が実はかなり限られていたので、まあ、こういう機会を通して、まあ、世界中に見ていただきまして、非常にありがたかったです。どうもありがとうございました。先生、どうもありがとうございました。Thank you very much to all of you, and I hope to see many of you or all of you in 2 days from now. We have the general discussion about, this entire event, and we will be able to ask all kinds of questions, everything that you always wanted to know about Kagaku. I hope to see you in a couple of days again, and thank you very much for today. Goodbye. Thank you.